つぐの日の世界にようこそ。刹那圭介だよ。なんかこんな喋り方になってしまったよ。寝起きだからね。まあだんだん自分の声に戻っていくと思うけどね。まあちょっとごめんね、この声で。ちょっとずつ元に戻っていいと思うんでね。ね、今日やっていくのは鈴の日第3話っていうゲームですね。まあそんな感じで、まあ次の日っていうゲームはね、まあ第1話第2話やっているんで、単発の方かな、単発の方の再生リストに入っているんで、気になる人は見てください。結構なホラーゲームです。このまま見るのも、見てほしいところですが、ホラーが苦手な人はブラウザバックお願いします。怖いですよ、本当に怖いですよ。でもね、俺そういう怖いゲームを怖くないようにプレイできるっていうすごい能力があるんですよ。というわけでね、そういうところを見てくれればちょっと楽しいかもしれませんね。ははは、というわけでいきます。次の日始める。来た、次の日特有のこの叫び声。第1話と第2話にもこんなあったで。第1話、第2話、第3話ってあるんやけどね、実は話のつながりはない。なんかおるよ、なんか看板の右下におるよ、なんかなんか女の人の霊がなんかかくれんぼして頭隠して尻隠さずの逆バージョンみたいなのやってるお尻隠して頭隠さずみたいな感じ、語呂悪い。大きな音にはなりますので音量にご注意ください。未成年児童が危険な目に遭う演出が使われていますが、このゲームに危険思想を推奨する意図はありません。皆様のご不幸をお祈り、ご不幸をお祈り、え、ご不幸、ご不幸をお祈り申し上げますって、それでさ不幸になるっていうことじゃん。何してんのこのフリーゲーム、作者さん何してんのまあいいや、幸運な人間は俺一人で十分だってことにしとこうなんこれ、序章ってある、そんなん前作までなかったよ。序章って第1章第2章とかあるんじゃ、記録とかある。なんそれなんそれセーブ機能あるんじゃ。へえ、女の子がこんなとこで立ってる、早く家にお帰りなさい序章を始めます。序章エピソード1、タイトルをつけるとしたら、ロリコンガール家に帰る言っちゃったけどいいんかな。おばあさん取りすぎた、今のおばあさんいるんか女の子ばっか見つめる中、おばあさんがすれ違ったけど、いや絶対いらないおばあさん。つぐみおかえりって言うやけど、なんで上のカーソルみたいな階に出とん。あれ、このゲームはね一直線なんですよ。左に、左のカーソルってかキーを押したらそっちに行くんですけど、右に押しても戻らないっていうね。で上っていうのがあって、上を向けるんやけど、今がその時か。見上げ、思ったより見上げてない俺はてっきりその電柱のさらに上を見るんかなと思ったんやけどさ違った、お母さんの顔見るんじゃ。そうか、女の子小学生だもんね。お母さんの顔見るのに見上げなあかんのやな。うん、そういうことにしとこう。わからん。お母さん買い物に行ってくるから、まっすぐ帰るのよ。はーい、お母さん、はーい絶対こんな、こんなはいじゃない。絶対こんなはいじゃないよ。お母さん、気をつけてね。いや、絶対これ、早う帰りたい人のよ。お母さん、気をつけてねって。絶対早う帰って、なんか、お母さんがおらんけん、好きなことしたれの感じの言い方やな、これ、絶対。バオハー、何なんだろう早く宿題済ませよって。あー、結構真面目だな。真面目なのに結構言動が気違いやけど、いけるんかな。あっ、降ってきちゃった。
走った。いや、このゲームダッシュとかそういうんじゃなくてさ、移動キーだけなんやけどダッシュになった。てかこの小学生の女の子めっちゃ気違いな喋り方しようやん。なんで？わからん。あ、体操着になった。体操着ちゃうな。びっくりした。なんか白い毛に体操着にちょっと見えた。体育の後なんかなって思って。俺は小学校の頃、体育の日は体操着で登校しよったもんな。今日のなんとかなんだろうって。お母さんのケーキがいいな。あ、お母さん。まだ来た。お母さんちょっと痩せてない？気のせい。おかえり。これいちいち見上げなあかんのかな。あれ、お母さんこんなんだったっけ。お母さん買い物に行ってくるから。またか。まあ毎日買うんだろうな。買いだめとか洗タイプなんだろうな。今日の晩飯何にしようか考えたら、それの食材だけ買ってきてそれを毎日繰り返すっていう、その場その場で買うタイプの人なのかな。わからん。わからん。まっすぐ帰るのよ。ん？え？何？うんって何？お母さん、買い物バッグは？確かに、バッグ持てないよ、お母さん。最近のエコブームに乗ろうとしてないですね。もしかして、最近のエコブームに乗ろうとしてないね。最近はね、エコバッグって言うてさ、自分で、カバンを持参して、袋を使わないようにしてるんだよ。お母さん知らないの？お母さん。ちゃんと持ってるわよ。嘘。てか、よう考えたら、いや、ようわからんけどさ、なんでエプロンつけてんの？普通、買い物に行くときってエプロン外さん？俺、そう思うんやけど、どうなんだろう。主婦の方、教えて、コメントで。ほら。ほら、だって何も持ってないで、あんた。あー、お母さん、もしかして、薬やっとる人。お母さん薬やってんの？お父さんに何されたん？早く帰りなさいね。あかんぞこのお母さん。お父さんからのもしかして暴力でも受けとんか？それで気持ちを沈めるために薬物に手を出したんか？あかんよそんなん。ああ、お母さんなんか変だったな。いや、お前の喋り方も、大層変やぞ。ご飯の用意大丈夫かな？帰ったら、おやつ食べよう。いや、ちょっと、だからさ、そういうどうでもいい人すれ違うの必要ないから。おばあさん何してんの？カメラ映っちゃダメだよ、もう。エキストラでしょうが。そんな堂々と、主人公を被るようにさ。で、次の日。やばい、ホラー的な部分よりもそういうツッコミどころに目がいっちゃう。夕べのご飯、お父さんが作ってたな。そうなん。お母さん、どうしたんだろう。なんだ、お父さんとは何もないね。心配だな、お母さん。いけるで、あ、お母さんおるで、お母さんおるで。消えた。お母さん消えましたで。あれ今、お母さんいなかった？おった。気のせいかな。気のせいで処理された。お母さん何してんだ。お母さん、おやつ用意してくれるのかな。いや、いつも、どうじゃといいな。いや、女の子。この女の子名前あるんかな。ないならなんか名前つけてあげようかな。節子にしとこう。節子にしとこう。なんか自分にちょっと掛け合わせたって感じかな。なんか親近感ある名前が良かったら節子ってなったな。多分おやつ電話ドロップなんだろうな。そうじゃないと。元気ないね。お母さん。まだ雨降ってきた。お母さん、どこ行っちゃったな。知らんがな。お母さんのご飯が食べたいよ。寂しいよ。
あ、ちょっと後ろなんかおいますね。お母さんですね。てかあのピンクなんか本当にエプロンなんかちょっとどうでもいいけど本当にそうなんかって気にし始めたんやけど俺。エプロンなん、えげつない映り方してるお母さん。やばい、めっちゃ突っ込んでる。あ、序章終わった。異変である。異変って何ですか。お、これなんか、てかお母さんおるよ。さっきの女の子の立ち位置に、おや、女の子じゃなくて節子だったな。節子って名前つけたんだったな。のところになんかおるよ。主人公のポジションを奪ったよ。私が主人公よと言わんばかりに、なんかその立場におるよ。何これ。序章時って異変ってきたな。んー、ちょうどいい件、ここで区切ろう。はい。というわけで今回はこの辺で、ご視聴ありがとうございました。週上げ。